は野田チャンネル。あ、どうも、どうも、東京でもよ、めっちゃこだ。アウトデイゼル。あれまし。あれまだ。ってことで、ありがとうございます。じゃんけんぽい。忘れてた。ということでですね、セカンドストリートさんで買ってきたよ。ということでね、ホビーを買ってきました。ね、なかなかね、欲しいものも本当はいっぱいあるんですけど、やっぱお値段的にね、なかなかね、今大変な状況なんでね、安いのだから来ました。こちらで300円。ホビーその他、ということですね。はい、こちらです。ドーン。ココスでやっていた。ラスカルがこんなにいっぱいっていうことでね。ラスカル詰め合わせみたいな。まあ、300円。これね、なんかお子様セットみたいなやつで、うちの子もね、欲しくてね、一回買ったんですけど、ココスでなかなか行くタイミングなくてね、近所にね。それでね、まああんまり行ってないんですけども、行った際には、やっぱ、ちっちゃい子とかはね、特にね、そうなんですけど、これ、わかりますかね、やっぱね、ちょっと塗料が剥げてるね、感じが、多少しょうがないですね、使用済みというか、こういう風に袋詰めにガッて入れられると、やっぱりね、これマグネットになってまして、ね。フィギュアマグネット、今300、ガチャガチャ1回300円ってのもなかなか厳しいですからね。これぐらいの大きさのフィギュアが300円の1回ガチャガチャと思ったらね。こんなか、なんかたらいに入ってるやつとかね、ガチャガチャ入んなくねみたいなね、感じでございます。はい。そうしましたらこちらですね。はい、ダン。これ今、鑑賞用ってなってるんですね。わざとね。口にやっぱ入れるっていうと、やっぱ良くないから、鑑賞用ってことで、使うなよってこと。ね。50円が半額です。25円ですか。やっぱり一般の人使わないよね。これね、忘年会とかの罰ゲームとかでね、使ったりしますけれども、やっぱり俺はね、ラジオとか、YouTube もあるんで、まあ、もし何かあったら使うかもしれないということで、一応持っとこうと買っちゃいました。いや、25円で買っとこうと。これだってさ、あ、なんかさ、多分、これあれなんですね、ハンズとかに売ってるパーティーグッズですよね、ジョググッズとか。ダイソーじゃないですよね、これね。ザゴムパッチンって書いてないから。なんつうの？で、ダイソーってザなんとかって書いてあるじゃないですか。ああいうのもないから。これ違うと思うんですよね。で、同じ人が買ったのかな？で、使わなかったやつ。みたいなね。ほら、鑑賞用だぞ。使うなよって書いてますから。これも半額です。まあ確かにね、一般の人なかなか使わないですよね、これね。いろいろ顔ね、テレビとかで昔はやりましたね。顔に洗濯バサミをつけて、それを一斉のでボーンって引っ張るみたいなね、紐ついてね。で、いててててっていうリアクションですよね。まあ、今ね、テレビでもなかなかあんまりこういうのがね、こういう罰ゲームやりづらくなっちゃったからね。ほら、絶対ってもね、絶対顔、洗濯バサミに使うなよって書いてあるね。いうことでね。ね、これテレビとかの罰ゲームでよくやってたやつですね。これもなんか、あるかなっていうことで、ラジオだったらいいかなっていうことでね、ちょっとごめんですよね。ね、いました。そして、まあ、こちらでございます。こちらがメインで買いました。ダン700円。ね。でーん、ブロック。これはね、ブロック。ブロック高いんですよ。で、これね、書いてあるんです。現状、考慮700円。これね、だから700円なんだよっていう風に、書いてあります。これね、ちょっとパッと見わかんないんですけど、汚いです。明らかに、子供のおもちゃの中から、おもちゃ箱とかそういうとこに、ホコリだらけになって入ってたやつです。で、パッと見わからないと思うんですけど、まあ、ね、こういうブロックっていうと大体レゴ、ね、レゴブロック。レゴって高いんですよ。でですね、その、レゴが人気っていうかブランドですよね、おもちゃのよね。このね、ブロックのおもちゃ。それに似たやつというのが結構いろいろ出てまして、なんかお子様ランチとかね、ついてくるちっちゃいブロックとか、ああいうなんかこう、ね、今、100均にもね、ちょっとしたね、ブロックのやつとかも売ってますもんね。で、これですね、開けようかなと思ったんですけど、これね、中ね、ちょっとよく見ると、ちょっと動画でわかんないと思うんですけど、ホコリも一緒に入ってたりするんですよね。だからね、もう何、何買い取った時点で袋にブワー入れて、はい、700円、みたいなね。いいよ、これで、みたいな。汚いし、みたいな感じになってんのかなと。
掃除するのも大変ですからね。開けてみたいと思います。はい。さあ、これはですね、これ違うんですね。これね、これは、メガブロックってやつですね。メガブロックでございます。これメガブロックって。これ、この系統。このね、ああ、なんか取れた。これ足がないのか。これですね、ほら。ちゃんとしたメーカーが出てるんですよ。これバンダイが出てるんですよね。メガブロックみたいなやつ。ね、これほら。考えましたね。レゴはこういうキャラクターもんが少ないんですよ、めちゃくちゃ。スターウォーズとかやっぱ海外のメーカーなんでね。でもね、これ。これはですね、メガブロックなんですよ。レゴじゃないんですよ、これ。ねえ。でもね、どっかにね、レゴブロックも、これもメガブロックだろうな、これね。どっかにね、あ、そう、これ。これ見てください。もうすげえ誇りだらけなんだけど、これレゴです。これはレゴ。こうね、ボツボツレゴって書いてあるんですよ。これレゴなんですよ。これはメガブロック。ややこしい。これね、サイズが違うんですよ、やっぱり。訴えられちゃうからかな。わかんない。でも、使えることは使えるのかな、ギュッてやれば。あ、使えるわ、これ。一緒に、あ、そう、でも、まぁ、ちょっと企画、ちょっとやっぱ違うから、入らなかったりとかするんですね、多分ね。うん。こんなレゴじゃねえじゃんっていうね、明らか。でも、これはなんだろうな。これなんか違うっぽいな。これレガオ？どうだろう。レゴだな、レゴって書いてあるんですけどね。書いてないから。こうね、まあちっちゃい子にしたらね、どっちでもいいんですからね、別にね。ポケモンじゃない？あ、違うか。ポケモンだよね、これね。これポケモンはメガブロックなんですよ。バンダイさんが出してるやつ。ね。はい。そうなんですよ。で、これ、こういう細かパーツは、あ、わからん。あ、わからん。書いてない。ね、この辺全部メガブロック。ほぼメガブロックだと思うんですけど、一部レゴがあるのかな。ね。この辺とかも違うでしょう。ね。まあ、一部ですね。なんか、あれ俺が思ってたよりレゴ少ないな。人がいないんでね、人。今どうだかわかんないですけど、レゴブロックって、一つ箱で売ってるじゃないですか、大体。で、一人は、お人形、人間がいると、大体1000円ぐらい。二人人間がいると2000円前後みたいなね。雰囲気するんですよね。まあ、ちょっと今違うかもしれないけど、昔はそうだった。感じあるんですけど、これレゴですね。そう、ちょっとね、プラスチックの感じが違うんですね、質がね。なんかね、テカテカしてるというか、この、なんつうの、クリアな感じ？こっちほら、この、輝きがない感じ。違う。悪口みたいになったけど、違うんですよ。そうじゃないんで。ね、やっぱ高いからね、こういうね、ほら、やっぱ、バンダイさんのその、見抜いたところはここですよ。キャラクターも入れるっていうね。戦隊もんとか仮面ライダーとか、あの辺の、なんか、ね。で、チッキショーってなって最近レゴもありますよね、なんかね。ミニフィグってやつ？ミニフィギュアみたいなね。お人形もなんかキャラクターもんが入ったりとか。レゴショップとか行くとね、ちょっとあったりするんですけど、やっぱ高いよね。あ、これ見てください。これレゴだ。あれこれレゴだよ。あれすごい。ちゃんとしてる。ねえ、あるね。これ特殊なね。特殊なのもあるからね。これか。これビヨーン。よくできて、これ、ちょっとビヨーンって、なんか飛び出るんじゃないですか。わかんないけど。ね。はい。ということで、全部で700円。で、これね、汚れてるじゃないですか。ね、レゴの話しかしてないけど、で、これね、どうやって洗おうかっていう、これ水洗いもいいんですけど、まあ、洗剤使うなら、食器用洗剤とかがいいかもしれないね。やっぱテレビでよくやってますけど、ね、よく落ちるみたいなね、油がよく落ちるみたいな、ありますからね、まあ、今回はなんか、ね、タバコを吸われる方が少なくなったから、タバコ吸ってたやつとね、こうね、ベタベタしてたりとか、なんか茶色くなったりとか、ヤニでなってるんですけど、これなってないからね、ああいうのもね、食器用洗剤で全然いけるんでね、いいんじゃないかななんて思います。ね、ちょっと手間かかるんですけどね、やっぱり細かいから。ね、このちっちいし。で、うちはね、ガス、これお店なんですけど、お店ガス引いてないんですよ。お風呂帰る予定もなかったので、別に。まあそこで、
水だな。本当はぬるま湯とかがいいよね、絶対ね。だから、まあ夏までほっとくかな。でもな、これほっとくのもな、あれだしな、っていう感じもしますけども。うん。ほら、これとか違う。メガブロックでもない、これ。ほら、こういうのお子様ランチのやつじゃない？これ走るやつでしょ、これ。うん、タカラジャパンって書いてある。あ、ゼンマイで入っちゃう。プルバックカー的な。うん、もうレゴでもメガブロックでもないっていうね。いう感じでね。これね、別でね、別で、あるんですよ、レゴ。これとね、合わせてみたいな感じするんですけど、これ汚いからね、怒らなきゃいけないっていうね、いう感じもありますけど、その手待ちんですね。お、これなんかもう、完全にもうメガブロックって思いっきり、書いてありますね。はい。なんかこれも、なんか戦隊物とかなんか使うのかな。あ、これ、よくできてるね。ここを押すんですよ。ぴょーんみたいな飛んでくのかな、これ。ねえ、はい。ね、ブロック。ブロックって、こういうの入れずに遊ぶんじゃねえかと思いますけど、やっぱこういうのもね、今のね、今の子たちは違いますから。ね、こういう、これを買った、これ全部700円っていうね。安い。ね。で、ここで、正直なとこ全部だったんですよ。ここで買ったね。これ見ていただくと分かるんですけど、1月9日ですね。で、俺やべえ、買い忘れたのが1個あったっつってね。次の日、10日です。はい。買いに行きました。こちらです。ドン。ヒデさんですよ。ヒデさんのフィギュアってたくさん出てないんですよ。そんなにいっぱい。でもこれもね、人気シリーズでボリューム5ですから。多分2種類を、もう5回も出たのかな。多分ギターとか持ってるやつも多分あると思うんだけど。ね。かっこいいですね。ね。900円。まずそもそも900円安いんですけど、それが半額っていうことで。これ買おうと思ったら忘れて買うの忘れて帰っちゃったんですよね。それで、ああ、うち帰ってからね、あ、忘れてたっつって。で、入ってるのはこっちですね。ノーマルカラーですね。メタリックもね、なんかロボットみたいになっちゃうかなと思って。まあまあ、でもこれしか売ってなかったんでね。あればどっちでも買ったんですけど、まあとりあえずノーマル。すごいね、これ。ねえ、そうなんですよ。ちょっと、ね、人によってはちょっと顔がでかすぎるっていうね。顔でかすぎるっていうね。いうのもありますけれども、でもね、可愛いからって言ってね、買われる方多いんです。集めてる方ね。で、ここテープ貼られてるんですよ。これ多分お店で貼ったんかなとは思うんですけど、これね、ゲーセン特有のセロハンテープ、こう貼ったんですよ、これ。だから多分未開封のはずなんです。これ開いてないんでね、ここ、開けられたら嫌だから多分テープ貼ったと思うんですけど、ここもテープ貼ったって開いてないように見えるんですよ。で、裏面も開いてないので多分箱はボロいんですけど、やっぱりね。もうだいぶ経ったんでしょう。で、やっぱ、ヒデさんファンもだいぶ年齢みんな言ってるからかな。もうだいぶ経ちますもんね。でもね、全然、もうね、まだまだなんか全然おしゃれだって、やっぱヒデさんおしゃれだったから、全然ダサくないんですよね。今見ても全然かっこいいんですよ、めちゃくちゃ。ね、前、なんか他の動画でも言いましたけど。ミュージックビデオとか、見るとね、全然今の人だねっていうぐらいかっこいいですよ。格好とかもね。はい。まあ、俺別にオシャレじゃないから、説得力ないかもしれないんですけど。ということで、これ年式書いてねえな。あれいつ出たんだ？プライズオンリーとか書いてないな。バンダイスピリッツ、しか書いてない。ねえ。ちゃんとしたやつですね、これね。はい。さあ、半額っていうね。世代的な問題かもしれないな。今、若い人、XJAPAN 見れないですもんね。YouTube とかだと見れるかもしれないけど。ねえ、公式もね、ないしね、なくなっちゃってっからな。もうどうにもなっちゃなんないんですけど。はい。はい、ということで、お安かったんで買いました、これね。半額っていうね。探すとあるっていうね、なかなかな感じでございました。はい。ということでね、これはいくらフィギュア、ね、500円で買えたのかな。ね。ということですね。495円ってことで。安かったね。だから、合計で1600円ぐらい。1600円でこれ買ったと思えば、まあ、おまけついてきたと思ったらね、すごい嬉しいですね。やっぱこれら辺はね、やっぱね、いつかラジオでやるかもしれない。ラジオでやるの？わかんないけど。
ねラジオ、うん、そうだよね、うん、そうなんだよね、うん、YouTube でやるのもなかなかな、うん、わかんないですけどね、こういうのね一緒にやるっていう相手がいないので、なかなかね一人でやるっていうのもね、困っちゃうんで、ひょっとしたらラジオでやれるかもしれないね、わかんないですけどね、ということで、セガストさんでいっぱい買いました。まあね、掃除に時間かかりそうですけどね。はい、以上です。ということで、ありがとうございました。チャンネル登録、そして高評価お願いします。そしてカードチャンネルは毎日17時に新作動画をアップしているぜ。それでベルマークみたいなのがあるんだけども、それをやっておくとライブ配信もやってるからいち早くチェックできるぜ。チャンネル登録お願いします。俺は100円ライターが一番好きだぜ。100円で買えるぬくもりが俺は好きだぜ。そいつで俺はタバコに火をつける。別の動画も見てね。